はいどうも、新田勝と申します。今回はこちら、フィギュアライズスタンダードアンプリファイド三原神降臨オベリスクの巨神兵を製作していきます。まずキットを見ていきましょう。全高 25cm の比較的大型のプラモデルになっています。全体的にディティールがしっかりと施されているので、すぐ見でもかっこよく仕上がります。強みのアレンジがされている部分もありますが、カードやアニメを踏襲しており、違和感は少ないです。総じてオベリスク好きには嬉しい、非常にいい感じのキットだと思います。ただ、いくつか残念な部分があります。ラーやエクゾディアなどの既存キットでは別パーツだった目が分割されずシールになっていたり、既存キットと同様に目立つ合わせ目が多くある点はマイナスです。今後控えているであろうオーシリスの天空竜では改善されていると嬉しいですね。本日はそんなオベリスクの巨神兵をギラギラに塗装していこうと思います。では制作を始めていきましょう。最初はゲート跡やパーティングラインの処理をやっていきましょう。今回は電動工具アルティマ AT を使っていきます。以前からたまに使ってはいたのですが、今回はほぼ全パーツこれでやっています。先端には紙ヤスのスポンジとアルゴファイルの CS ヤスリの1000番を装着しており、素早く綺麗にゲートを処理することができます。動画では空研ぎをしていますが、作業後半は水研ぎでやっていました。回転するタイプの工具なので、水研ぎをすると周囲に削りカスが飛びやすいのは結構問題です。周囲を養生する、マスクをつけるなどしっかりと対策をして作業をしましょう。アルティマ AT での作業が終わったら、2000番と4000番のヤスリで表面を整えます。ここまでやっておけば塗装面は非常にいい感じになってくれるはずです。最後にヤスリの親父の4000番でツヤを出してあげます。ゲート跡の処理が終わりました。塗装すればゲート跡と周囲の色の差も問題なし、多少の粗は気にせずいきましょう。後はめ加工を行っていきます。今回の制作では腕のみ加工しております。まずは内部構造の確認です。シンプルな構造ではありますが、奥まった位置に可動軸がある部分があるのが厄介ですね。肩の加工をしていきます。ピンの先端の返し部分をハイパーカットソーで切り落としていきます。保持力が心配ですが、ダメだったら木工用ボンドで補強しようと思います。次は上腕部です。ここは肘関節につながる部分を切り開いて差し込めるようにします。結構危ない切り方してますね。切り開くのには成功しましたが、差し込むには幅が足りなかったのでアルティマ AT で削っていきます。使用しているビットはアルゴファイルのジルコエボスーパーファインです。粗いビットだと削りすぎてしまうので、これぐらいがちょうどいい塩梅だと思います。いい感じに加工することができました。ビットが滑って傷が入ってしまっていますが、ここは合わせ目を処理するときに傷埋めすれば問題ありません。肘関節の加工をしていきます。ここはニッパーで簡単に切ってしまいます。最後に差し込めるかどうかのテストをしていきます。ここでダメだと最終組み立てで積んでしまうので、しっかりと確認します。もちろん合わせ目を消す前にやりましょう。肘関節で問題発生です。上腕部に入れた切り込みががっつりと見えてしまっています。合わせ目を消しつつ肘関節側を修正していきましょう。まずは通常の合わせ目消しと同じくパーツを接着していきます。ミスターセメントスーパーパワーをアクリル用接着剤についてきたインジェクターで流し込んでいきます。付属しているハケと比較して大量の接着剤をしっかりと流し込むことができます。しっかりと接着剤が流し込めたのを確認したら、溶けたプラスチックがはみ出るぐらいに両側を押さえて接着します。ガイアの瞬間カラーパテにクレオスのミスター SSP 瞬間接着パテの粉を混ぜたものを持っていきます。これで肘関節のパーツの高さを調整して切れ込みが見えないようにします。盛るのに使っているのはウェーブの調合ヘラです。先端がポリエチレンになっているので、接着剤が硬化しても簡単に取ることができます。硬化スプレーを使って固めた後はヤスリがけをして形を整えていきます。削りすぎるとせっかく持った接着剤が低くなってしまうので、大まかに形と表面を整えるだけにしておきます。こんな感じで処理ができました。これで上腕部の切れ込みは見えません。あとは通常の合わせ目消しと同じようにはみ出た接着剤を削っていけば OK です。次は今回の難所、ハンドパーツの加工です。拳の親指の周辺のディティールが甘く、握り拳感が全然足りません。ちょっと大変ではありますが、しっかりと加工していこうと思います。
まずは拳の前側の親指周りを加工します。ファンテックの筋彫りカーバイドを彫刻刀の代わりにして親指と他の指の隙間を彫り込んでいきます。パーツの厚みが薄いので穴が開いてしまいますが気にしません。こんな感じで穴を開けることができました。めちゃ汚い感じに見えますが、この後の加工で治るので大丈夫です。先ほどの肘関節と同じようにパーツの裏側からガイアの瞬間カラーパテにクレオスのミスター SSP 瞬間接着パテの粉を混ぜたものを持っていきます。これで穴が塞がるとともに新しい面を作ることができます。アルティマ AT にジルコエボビットを装着してパーツの形を整えていきます。この形状のビットは細かい部分にもしっかり届くので、今回の作業では非常にお世話になりました。これからも結構使いそうです。次は側面を作り込んでいきます。主に人差し指のディティールが甘く立体感が乏しい感じになっているので、まずはパテを大量に持って削ることができるようにしていきます。デザインナイフで大まかに形を整えていきます。アルティマ AT を使うことも考えましたが、がっつり削れるビットを持っていないのでデザインナイフを使うことにしました。形がいい感じにできてきたらアルティマ AT で細かいところの表面を整えつつ削っていきます。少し曲面を持った溝を彫りたい場合にはやはり強力なツールだと感じます。最後に人差し指の真ん中のへこみの部分をダイヤモンドビットで削っていきます。丸い玉の形のビットを使うことで特に何も考えずともいい感じのくぼみができてくれます。表面の処理まで終わった手はこんな感じです。結構いい感じに仕上がったんじゃないでしょうか。細かい傷が残っている部分はありますが、サーフェイサーをかけてから塗装すれば気にならないはずです。では塗装に入っていきましょう。まずいつも通り EX ブラックではなく、傷が目立つパーツにサーフェイサーをかけていきます。今回使用しているサフはクアトロポルテのティポ G プライマーサーフェイサーです。300番から400番の傷も消すことができる非常に強力なサーフェイサーとなっております。しかし高性能ではありますが、希釈済みで 60ml、1本1200円、しかもあんまり売っていないという商品です。傷が気になる部分に使うくらいならいいかなって感じですね。ではいつも通り EX ブラックを塗っていきましょう。パーツがきれいに処理されていればサーフェイサーは必要ありません。というわけで傷がないパーツに関しては直に EX ブラックを塗装してしまいます。こんな感じでしっかりと光沢が出ていれば OK です。と思ったのですが、動画編集の時に見たら結構微妙な光沢かもしれませんね。まあ仕上がりに問題はなかったのでよしとします。ここで秘密兵器の登場です。このクモの巣のようなものですが、真綿を高耐久ラッカーでコーティングしてほぐしたものです。これを塗装に使っていきます。パーツに先ほどの真綿をかぶせてからスターブライトシルバーを塗装していきます。これはジャモン塗装だったりマーブル塗装だったり大理石塗装とか呼ばれている方法です。正直やるのは数年ぶりでうまくいくか結構不安だったりします。真綿を剥がすとこんな感じです。真綿がマスキングの役割を果たして下地の色が今映っているような模様を作ります。比較的簡単にできるんですが、稀にラッカーでコーティングしきれなかった綿のくずがついていたりするので要注意です。またランダム性が高い塗装法なので模様がいまいちって時もあったりします。ガイアカラーのクリアブルーを塗装していきます。最近は顔料系のクリアを使うことが多かったのですが、今回は染料系のクリアです。デカールを貼らないのでデカールへの色移りを心配しなくていいので心置きなく使えます。オベリスクっぽい色になってくれました。大型キットのキャンディ塗装は色ムラが発生しやすいのですが、ジャモン塗装がムラの塊みたいな塗装方法なのでカラークリアの色ムラが意外と気にならなくて助かります。最後に EX クリアできっちりと光沢を作っていきます。クリアを塗ってあげることで光沢が出るだけでなくジャモン塗装の模様も際立ちます。最近は研ぎ出しをせずとも十分な光沢が出せるようなやり方を模索中です。いい感じの光沢が出たんじゃないかなと思います。この後は追加で2回くらいクリアを吹いてもっとギラギラに仕上げていきます。後はめ加工をしていなかった部分の塗装をしていきます。すねの部分と膝関節が後はめ加工が必要な形状だったのですが、関節の強度をしっかりと維持するために
塗装した膝関節をマスキングして組み立ててからすねの合わせ目消しを行って塗装しました。この方法だと後はめ加工の方法を考えるよりも手っ取り早く作業を進めることができます。あとは先ほどと同じように EX ブラック、スターブライトシルバーのジャモン塗装、クリアブルーという感じで塗装していきます。機体の宝石のような部分を塗装していきます。まずは黒下地に GX メタルブルーを塗装します。他の部分よりも濃いブルーを作りたいのでメタルブルーを下地にしたキャンディーブルーを作っていきます。次にガイアカラーのクリアブルーを塗装します。シルバー下地の場合は水色感が強いガイアのクリアブルーですが GX メタルブルーを下地にすることで力強い濃いブルーになってくれます。刃の部分を塗装します。黒下地にガイアカラーのパールシルバーを塗装していきます。ホワイトを塗ってからパールシルバーも考えたのですが黒下地でパールを生かす方法を採用しました。狙い通り陰影が綺麗に出て刃の形状が若干強調されているような気がします。目の部分の塗装をします。マスキングをしっかりした上で下地として EX ブラックを塗っていきます。以前であればエナメルで筆塗りをしていたと思うのですが去年 AC6 のスティールヘイズを作って以来マスキングに全く抵抗感がなくなってしまいました。スターブライトシルバーを塗っていきます。今になって思ったのですが目はしっかり赤くするために EX シルバーでも良かったかもしれません。メタリックの粒子が大きいせいで陰影が強く出過ぎてしまったような気がします。コンクレットクリアを塗装していきます。顔料系クリアを使うことで万が一にも周囲の染料系のクリアと混じることがないようにしています。そこまで心配する必要はないかもしれませんが念には念をという感じです。塗装が終わったので組み立てを行っていきます。今回は久々のプラモデル制作&動画投稿となりました。いろいろと環境がガラリと変わりましてプラモデルを作れる状態にするまで時間がかかってしまいました。久々のプラモデル制作ということもあって塗装などの感が鈍っていないか不安でしたが結構いい感じに制作ができたんじゃないかなと思います。プラモデル制作自体もそうですが動画の投稿期間が結構空いてしまいました。しかしその分今までよりもより良い環境を作ることができたので今後は活動頻度を上げていきたいところです。さあいよいよオベリスクの巨神兵の完成が近づいてまいりました。今回の動画もご覧いただき誠にありがとうございます。もしいい感じじゃんと思っていただけましたら高評価やチャンネル登録などぜひお願いいたします。また感想などございましたらお気軽にコメントをいただけますと幸いでございます。では完成したオベリスクの巨神兵をご覧ください。